はい、どうもこんにちは。連日工作です。今日も DIY やっていきます。今日はですね、古いタイルカーペットを外して新しい樹脂のフローリングを貼っていこうという企画になります。ではまず現状を見ていきます。はい、これ開けるとですね、現状こんな感じですね。で、これ床ちょっと分かりづらいんですけど、かなり汚れていまして、で汚れってやっぱりタイルカーペットつきやすいので非常に不衛生ということで、これをきれいにしていこうということになります。まずは掃除ですね。我々この両備の業務用の掃除機を使っています。家庭用でも十分だと思います。さてここからタイルカーペットを除去していきます。幸いといってはなんですが、接着剤で固定してなかったので、普通にこうどんどん取っていけるっていう形になります。そしてまた掃除になります。この塵とかが入ってるとフローリングが膨らんでくるので、ここはしっかりと掃除しなければなりません。はい、しっかりとですね、ここで掃除機をかけていきます。ではフローリングを貼っていきます。これビニールを外すと、粘着がついてるようなタイプのフローリングになります。で樹脂なのでカッターで簡単に切れるよっていうのが特徴なんですが、かなり薄いですね。かなり薄いです。で、角の施工をしております。で、角はですね、結構こう切り欠きとかで斜めになってたりするので、カッターナイフとあとヤスリで削ったりするのが重要になるかなと思います。角度もね、ちょっとずつ調整していく必要があるかなと思います。で、これ入れ子になってるので、半分切って半分っていう形で、入れ子でこう入れていくような形にしています。同じ向きでも全く問題はないと思いますが、半分ずつ、このように施工をしています。あとはですね、ここに入れていくだけなんですが、ちょっとずつね、やっぱり角度がずれてくるので、微妙にこう調整しながらやっていくような形になります。この辺りはね、そんな難しくはないと思います。外して、はめていくっていう形になりますね。ところどころ修正しながらいくっていう形になります。はい。こんな感じでね、結構順調に進んでいきますね。で、掃除も都度しながらですね、タイルカーペット外して、掃除して、フローリングを敷いてというような形の繰り返しになるかと思います。で、掃除していきます。で、ここで、ゴミのね、処分も大事なんで、ゴミ袋とかも用意しておくといいかもしれないですね。で、順調に貼っていきます。で、この真ん中はいいんですが、角に行くに従って、やっぱりね、建物っていうのはねじってたり、切り欠きがあったり、斜めであったりっていうことがあるので、そこはね、都度修正しながらになるかなと思います。問題は端部と言われる端っこの部分の施工になるかと思います。でね、これからこの端部施工をやっていきます。はい、メジャーで測ってですね、その都度切って貼っていくっていう、それの繰り返しになるかなと思います。この細い部分ですね。ここもメジャーで測って、直線に切って、それを当てていくっていうような形になります。余ったね、端材なんかを使いながらやっていってますね。よく掃除してやっていくというような形になります。端っこのね、ちっちゃいピース取れやすいんで、ここだけ接着剤で貼ってもいいかなと思います。このような切り張りの作業になるかと思います。端部が綺麗だと全体の施工が綺麗に見えるので、ここはね、やっぱ手を抜けないところですよね。で、端の作業になります。ここもね、結構ねじってるんですよね。なので、その都度合わせながらカットして置いていっています。そうですね。端っこと端っこのサイズがちょっと斜めになってますので、それを見ながら切っていきます。でね、床に傷つかないように段ボールと、あと裏側にしたこの
タイル自体を下敷きにしてカットしていきます。このように成功していく形になるかなと思います。はい、もう最後ラストスパートになりますね。でこれ大体12平米ぐらいだったと思うんですが、施工時間的には2時間ぐらいになるかなと思います。うまくいってそのぐらいですね。で端部がもうちょっとごちゃごちゃしてると当然時間かかるかなという形になります。そして完成しましたので、皆さんと一緒に見学したいと思います。もう圧倒的にこう明るくなりましたよね。でやっぱりこうパッと見た時に白く光っているので、もうやっぱりね部屋全体がすごく明るくなりましたね。でゴミもつきづらくて、かつ掃除もしやすいので、ここねキッチンにする予定なんですけれども、非常にこう衛生的にもいいのかなというふうに思いました。端部もこんな感じですね。やっぱり端が決まってると綺麗になるかなというふうに思います。本当にこれでみんなが快適に暮らしてくれれば嬉しいなというふうに思います。というわけで本日も動画最後までご覧いただきまして本当にありがとうございました。いつもコメントねたくさんいただきましてありがとうございます。応援またよろしくお願いします。ありがとうございます。